こんにちは、柴田です。今回ですね、千葉管楽器のマイスターから連絡をいただきまして、なんとですね、ルナシーの J3 モデルのアンプ、今年2021年2月にですねリリースされたアンペグの J モデル、こちらの未開封がお店に入ったということで、開封動画を撮りに行きたいと思います。これね、 SNS でかなり話題になってましたよね。写真だけ見てるとですね、ちょっとサイズ感が分からなかったので、結構ね大きいものかなと僕の中では思っているんですけれども、早速その辺もですねレビューさせていただきたいと思います。今日はすごいの入りましたよ。見てみてください、これマイクロ VR アンペグですね。ルナシーのジェイさんのこの前出た2月に出たモデルですね。これなんと開封で未開封に来ちゃいました。すごい。おそらくプレミアがつくんじゃないかと話してた方なんですね。まあ原作販売だったプレミアがついてるだろうと思ってた、買ってみたところ、まあ、大きくて邪魔だったのかなっていう感じですかね。だからサイズ感が結構読めなかったですよね。あのツイッターとかネットで見てると分かりづらかったですもんね。まあ、家に置けるギリギリじゃないですか。ですね、まあ、ぜひですね、柴田さんの方にちょっと、まあ、検品という形でですね、したいかなと、まあ、ちょっと開けてみてるような。検品を兼ねた開封ドアというところで行きましょうか。どうしましょう。ヘッドの方から行きましょうか。マジでこうやってアンペグが日本人の方のモデルを出すって結構珍しいですよね。初ですね。やっぱ J さんすごいですよね。説明書は日本語なんですか？あ、今日本語、日本語も入ってるって感じですね。世界標準みたいな。これなんかベースを弾いてない人も欲しがってる感がツイッターでは結構。おー、かわいい。やっぱ存在感すごいですね。あ、いや、めっちゃ本格的。ここまで大きくないのかな。耐えられるくらい。このヘッドだけスタジオ持っていくとかっていうのもありってことですか？あ、そうですね、ありはありですね。4オーム200ワットまでいけるらしいので、まあ200ワットの企画までにしてくださいってなってる。まあでもあのキャビネットありきですもんね、これは。あのかっこよさが、重量感的には割と軽そうな感じで持ってますね。そうですね、ソリッドステートだと中のトランスって重いパーツが入ってないので。ああ、なんか中も空洞でしたね、今ちょっと見たら。なんかね、あっちが透けて見える感じなんですよね、空洞で。分裂用に下が抜けてるんですね。ああ、そういうことなんですね。じゃあ上の方だけ機械が入ってると。次はいよいよキャビネットの開封と。おお、出た出た出た。マリア様が、あの柄が、すごい存在感、すごいですね。サイズは思ったよりも若干小さめな感じで、お家に置くには全然いいんじゃないですかね。63センチ、
じゃあ80センチぐらいってことですね、合わせて。これ完全に密封されてますね。あ、本当だ。輸入して検品はしないんです。すごい、本当に全く開いてない状態ですね。まあ、メーカー直というか工場直って感じですね。かっこいい。おー、いや、これは家にあったら燃えますね。これならあってもいいぐらいの大きさ。うん、すごい。イノランモデルがあります、このジャズマスター。すげえベースが来ましたよ。感じですね、本当に。アタックガンの強いゴリッとした、これは何のボタンになるんですか？リミッター。してはイヤホンが挿せるようになっていて、オーディオインがありますね。今ここから CD 流したりとか。
しながらですね、まあ、家庭用向けにまあ作られているようなところがありますね。というふうな感じになりました。いかがでしたでしょうか。サイズはですね、思っていたよりも小さくて、まあ、僕のお部屋にも置けるぐらいのサイズだなというふうな感じでしたね。音はもうザ・アンペグ、まあ、何よりもあの色とあの存在感、キャビネットの存在感、ベーシストならずともですね、ちょっと欲しくなってしまうようなアンプじゃないでしょうか。まあ、ぜひですね、試奏したい方は千葉管楽器へ行ってみてください。購入をお考えの方はデジマートをチェックしましょう。ご視聴ありがとうございました。シーバードでした。